古いペンチを洗ってみました。それからヤスリをかけてみました。このぐらいがちょっと限界みたいです。ということで、近所の工場に持っていけば、もしかしてもっときれいなのかなと思ういいたち、これからちょっと近くの工場に相談に行ってきます。今研磨の機械に、ペンチをセットしました。これからきれいにしてもらいます。セットが終わったのでスイッチが入ります。どうぞ。今作業途中ですが、このペンチの誤差が、今現在、削れてるところが、1.2? コンマ 1.2 コンマ 1.2 を削っています。それだけクリーンがある。クリーンがあっても別にいいんだよね、ペンチだから。じゃあ引き続いてやっていただきます。1ミリで100分の1です。1メモリが100分の1ミリだそうです。片側はこんな感じになりました。作業途中ですが、コンマ3ぐらい誤差があるらしいです。で、引き続き、削ってもらいます。で、この先端を削るにあとコンマ1号ぐらいで足らなっちゃう。じゃあもう一度よろしくお願いします。終わりました。じゃあ外してゆっくり見てみます。仕上がって今見てます。こんな感じです。これ数十年前のペンチですけど、ここだけ見ると新品ですね。なんかほとんど包丁の世界みたいな輝きを持っています。ということで仕上げていただきました。1.2 コンマ 1.2 を削っています。それだけクリーンがある。クリーンがあっても別にいいんだよね、ペンチだから。じゃあ引き続いてやっていただきます。1ミリで100分の1です。1メモリが100分の1ミリだそうです。片側はこんな感じになりました。古いペンチを洗ってみました。それからヤスリをかけてみました。このぐらいがちょっと限界みたいです。ということで、近所の工場に持っていけば、もしかしてもっときれいなのかなと思ういいたち、これからちょっと近くの工場に相談に行ってきます。今研磨の機械に、ペンチをセットしました。これからきれいにしてもらいます。セットが終わったのでスイッチが入ります。どうぞ。作業途中ですが、コンマ3ぐらい誤差があるらしいです。で、引き続き、削ってもらいます。で、この先端を削るにあとコンマ1号ぐらいで足らなっちゃう。じゃあもう一度よろしくお願いします。今作業途中ですが、このペンチの誤差が、今現在、削れてるところが、1.2? コンマ